体にもいいそうなのがいっぱいある。いただきます。どっかのあの空でさっぱりしてなんだろう。いただきます。美味しい。美味しい。大根に油揚げにネギが入ってます。あとわかめさんですかね。
今愛してくれてる人にもっと深く愛されるだけでいいドゥドゥでもその生き方続けば何も思ってくれなかった人たちにも愛されちゃうかもな眠いやばいこれ使っちゃうなポチャって眠い家観察したわ回転してる昨日10年ぶりの
バスケット観戦行ったんですけど、めちゃくちゃ暑かったですね。めちゃくちゃおすすめですね。何がって言われると、今なんかすごい体育館がもう普通の体育館じゃなくて、もうアリーナっていう名前で、なんかその演出とかがもうすごくて、選手入場とかの演出だったり、オフェンスディフェンスの時の掛け声を、チーム全体でなってやるだったり、すごいなんか演出エンターテイナーに近いスポーツ観戦でしたね、昨日は。あんまり僕は現地に行って見るっていうことをしない、やる方が好きなんであんまりしないんですけど、昨日はその、たまたま無料のチケットをゲットできたんで、それで行ったんですけど、あぶねえ、やばい、今日ちょっとボケてるわ。今日は朝から今日卵を食べてない理由が、電子レンジで今日チンしたんですけど、なんかいつも90秒でだいたい1セット、できる90秒で作るんですけど、電子レンジの設定を500ワットにして、今日ちょっと挑戦で2分にしてやったら、ちゃんと残り 2,3 秒ぐらいで、残り0秒かな、バスケットでいうブザービートに近い状態だったんですけど、もう0秒で爆発して、卵が電子レンジの中がもうめちゃくちゃ、もうちょっと掃除今軽く8割ぐらいしたんですけど、そうなんですね。だから今日僕今卵食べてない理由が、朝から爆発したっていう、電子レンジの中で電子レンジがブザービート決めたんで。ブザービートってバスケット用語の中ではこうブザー最後にブーって試合0秒でなるんですけど、あの瞬間までにこう放たれたリリースされたボールがゴールとしてカウントされるっていう話で、なんか最後までこう試合っていうのはどうなるか分かんないのよっていう、まさしく人生、試合っていうのはこう重なる部分というか、最後まで諦めないし、その姿勢が大事みたいな、そういった、ドラマとかでもあるんですけど、ブザービート決めてほしくないところで決められちゃいましたね電子レンジに。だから今日僕は朝は卵なしっす。そんなような感じで今日一日頑張っていきましょう。ごちそうさまでした。じゃんけんぽい。